今朝の県内は北部の方は雲が多めなんですが、南部ではよく晴れているところが多くなっています。大河原町のひとめマンボウさんからは、今日は最高の稲刈り日和といただきましたけれども、暑くなりますので、熱中症に注意してください。今日もですね、最高気温広い範囲で30度以上の真夏日となりまして、仙台は32度まで上がる予想です。そして気温が上がることで大気の状態も不安定になりまして、この後ところどころでにわか雨がありそうですし、午後は竜巻などの突風や落雷、雹などを伴う恐れがありますので、今日は空模様の変化に注意してお過ごしください。